皆さんこんにちは、マーシーです。一人暮らしを始めて1ヶ月が経過しました。で、喜んでる場合じゃないんですよね。無職の状態にもかかわらず一人暮らしをスタートしました。7月末から本当は工場派遣の仕事で働きまして、その仕事で生計を立てていく予定だったんですが、前職の工場派遣の仕事は2日で突発退職をしてしまいました。そして無職の状態で一人暮らしがスタートいたしました。それで1ヶ月ちょうど今日で経過したんですけども、1ヶ月も一人暮らしをしていますといろいろと分かってきたことがありますので、そちらを今回を多少お話をさせていただきます。私マーシーのアパートなんですけども、私マーシーが現在住んでいるアパートで仕事をしていないのは私マーシーだけでございます。これはですね、一人暮らしをスタートしまして2週間ぐらい経過した時に気づいたんですよ。だいたい無職のアパートでの一人暮らしの1日というのは、だいたい私マーシーの場合午前7時過ぎに起きまして、ブログを書いて、だいたい書き終わるのは午前9時ぐらいになるんですよ。そして1時間ほど昼寝をしまして、午前10時過ぎに買い物に出かけます。買い物に出かけるかどうかにつきましては、まあ、出かける日と出かけない日があります。その時に気づいたんですよ。私マーシンの現在住んでいるアパートの駐車場に車が、自分の車しかないんですよ。それが判明しまして、私マーシーだ、自分仕事をしていないのは自分だけかなと、2週間過ぎた頃から仕事をしていないのは現在住んでいるアパートで自分だけだなということに気づきました。そしてさらに言いますと、現在私マーシーが住んでいるアパートの前にもう一個アパートがあります。そのアパートでだいたい決まった時間に仕事に出かけて、決まった時間に帰ってくるんですよ。それはまあ当たり前なんですけども、だいたい毎日私マーシーは買い物と外食以外はアパートで自宅警備員をしております。そうしますと、だいたい車の音、エンジンの音、車のドアを閉める音で、あ、この人帰ってきたんだなと音で分かるんですよ。そして7時から7時半ぐらいの間にいつも同じ車のエンジンの音と車のドアを閉める音がするんですよ。そして夜の7時半から8時半の間にも朝出かけた車のエンジンの音とドアを閉める音が聞こえるので、もうほぼ同じ人の車の音で間違いないんですよ。要は何を言いたいのかと言いますと、7時半ぐらいに仕事に出かけて夜の7時半から8時半の間に帰ってくるということなんですよ。つまり毎日12時間近くの労働をその人はしているということになります。それに対して私マーシーは毎日の労働時間は0時間です。まあね、一応清掃会社には席を置いておりまして、1日だけ出勤いたしました。次の出勤日が残り数日に迫っておりますので、次の出勤日が絶対出勤いたします。もうね、本当に社会人として本当に情けないなっていう思いで今いっぱいなんですけども、12時間労働、13時間労働している人がいる一方で、1
1日0時間アパートの部屋でゴロゴロしている人がいるということも現実なんですよね。まあ本音を言えば私まじ働きたくないんですよ。現在内定をいただいている清掃会社派遣先がホテルなんですけども、私マシも社会人としてあるべき姿で働いていきたいと思いますので、次は本当に出勤いたします。もうねこんな神求人ないですので、ラストチャンスという位置づけです。人生最後のラストチャンスのつもりで派遣先のホテルに出勤いたしますので、これからも私マーシーを応援よろしくお願いいたします。以上マーシーでした。